皆様、はい、こんばんは。こんばんは。なんだ。はい。今日は、はい。サムネにもなっている通り、はい。2025年の忘年会です。去年もやりましたね。はい、これ毎年恒例にしていこうと思います。はい。忘年会なので早速、見ましょう。はい。さあ、皆様も、一度画面を止めて飲むものを用意していただいて、はい。お酒が飲めない方は水でもお茶でも何でもいいので、はぜひ一緒に乾杯しましょう。はい。それでは止めてください。止めてください。止めてください。待ってますよ。OK ですね。持ってきましたか？持ってきましたね。はい。というわけで、お手を拝借。お手を拝借。よー。それは温度ですからね。というわけで、2025年もご視聴いただきありがとうございました。乾杯。乾杯。乾杯。久々に飲んだね、もうさ。うんまい。やっぱこれマジでうまい。これ美味しいよね。チューハイが1位。うん、マジでそうだ。さあ、そして。はい、まあつまみながらね、100均で買ってきましたんで。というわけで今回の動画は送ってる。なんで乾杯なんだから。まあね、いいですよ。今回の動画は2025年を振り返りながら、ちょっとゆっくりお話ししましょうっていう感じですね。はい。はい。12月も終わりますね。というわけで忘年していこう。忘年していこう。年を忘れていこう。じゃあ、まず今年のその新年会の動画があるわけじゃん。そこで話してたこと。っていうのがまず、そのテンポよく回ろうっていう。はい。どうですかっていう。回れたよね。めちゃめちゃ。だって知ってますか？多分最近見始めていただいた翔太さんはわからないと思うんですけど、去年の7月から私旅始めたんですよ。約半年間旅してたんですけど、5軒しか回ってないんです。去年はね。みんなに言われた、終わんのって。そう、言われてました。リアルタイムの我々は33軒回ったんですよ。そう、動画は多分27軒目かな、京都で。今年は28件1年間で回ったから。すごい。かなりトントンいけたんじゃない？そう考えたらめっちゃ回ってんね。去年はね、5件しか回ってないから1件ずつ振り返ったんだけど、今年は28個もやってたら何時間動画になるんだって。そうね。ちょっと1件ずつはやらないんだけど、まあなんとなくくくってやる？エリアでやりますか。とりあえずじゃあ関東から？関東全部そうだね、今年だから。まあ関東はね、もう我々関東住んでますから。そう、だからなんか全体的に初めて行く場所は少なかったんだよね。少ないけど、新しい発見はめちゃめちゃあった。あったね。特に横須賀グルメの動画とかは、結構人気がある動画だけど。そうだね。でも何回も来てるわけじゃん。横須賀には日和が地元だったから。だけど、やっぱ知らないグルメも。やっぱ地元とか、よく来てた場所でも知らないこといっぱいあるなって。群馬の2つ目とかも全然知らなかったじゃん。だから、この旅でいいのは、そのローカルチェーンに出会えることですよ。そう。意外とね、旅行中にそのローカルチェーンは行かない。行かないから、ご当地グルメは食べるけどさ、そのローカルチェーンに行くかってやつ行かないけど、この旅で私たちはその編集した日疲れたからちょっともう撮影もなしで行こっかみたいな、ローカルチェーンの中でも、その群馬の2つ目が私たち、こう、ドストライクというか。ドストライクだった。結構撮影ね、行ったもんおまけで。そう、行った。紹介したいっつって、行ったぐらい。なんでメインで撮らんねん。そう。なんかそんな感じで結構、よく言ってたけど、知らない場所っていうか新しい発見が多いなと思ったのが関東かな。そうだね。で、関東そんな感じで。東海か。東海、近畿。なんかでも、やっぱ静岡、愛知は、居心地がすっごい良くて。マジで良かったよね。めっちゃいたよね。めっちゃいた。なんか、ずっと街なんだよね。移動中。なんかどうしても田舎っていうか山を越えていくとかが、あの辺なくて。海沿い通ってればずっと街だから。そうね。だから結構、なんだろう。まあ安心してというか、ずっと居心地よく、まあ過ごせたなっていうの。そうね。やっぱ、爽やかうめえな。結局。やっぱ爽やかうまくね。2人とも岐阜初めてだったり。岐阜はね、よかった。もう念願だから岐阜行く。そうだよ。本当に言ってたもんね。そう、去年の多分新年会の動画で、楽しみな県で岐阜って言ったわ。期待裏切らず、めちゃめちゃ良かったですよね。めっちゃ良かった。迂回見れたのが良かったし、なんか、モーニング文化が、エジソン、やばくない？あそこはもうおかしい。どうなってすごかった。やっぱちょっと行くの大変じゃん。関東済みからしたらさ。そうだから今回のでちゃんと全部回れたってのがよかったね。そうね。そう、まあ動画にはね、できなかったところが多いんだけど、君の名はの聖地巡礼もできて。
うんあれは私専門の時からずっと言ってたから。ね、なんか。平に行きたいってずーっと言ってて、10年越しぐらいの願いが叶った感じ。飛騨高山行くのマジで大変だからね。滋賀も行ってるね。滋賀。滋賀も入ってそこに入れる。滋賀は、もうひこにゃんなんですよ。ファンクラブの LINE があって、うん。無料のやつなんですけど、まあそれはもちろん登録して、結構定期的にひこにゃんから LINE が来る。お互いで、めちゃめちゃそれ見てる。インスタもフォローしてるし。インスタもフォローしてる。マジ可愛い。なんかバンストーリーのアカウントで、しゅんくんがフォローしたから流れてくる。かわいい。彦根の動画終わって、ひよりがインスタ開いたら、俺はもうその時すでに、バンストーリーのアカウントで彦根をフォローしてて。トイレから出てきて、なんかパッとインスタ見て開いた時に一番最初に彦根出てきたから、なんか彦根出てきたよ、みたいな言って、ページ飛んだらもうフォロー中になって。フォロー中フォローしたのした。したつってっていうぐらいね。マジ、初めて、ゆるキャラ可愛いなって思っ愛知も名古屋しか行ったことなかったからね。うん北半島とか行けてめっちゃよかったた。いや、チタ良かったね。うんマジで良かっそうた。初めての離島旅もしまして。そうだね、愛今、知。鹿島で。うんほんとね、トラブル尽くしでしたけど。マジで見てない人いたら見てほしいんだけど。マジで。なんであんな前半終わってたよね。島ついてからの最初の1時間、マジで絶望してて。絶望が連続したからね。動画オクラにするかと思ったもんね。これってんだ動画になるみたいな。っならなくないこれみたいていうレベルだったね。な。まあでもなんとか、よかったうん、よ。楽しかったね、すごい楽しかっ。次は北陸ですか？た。北陸4県。北陸4県だね。でもやっぱり北陸4県は海鮮がうますぎたのと、うん。新潟はやっぱラーメンとお酒うんと。かやっぱ食のイメージが強い。そう、北陸はそうだね。まあでも、結構富山のアルペンルートの景色は、そうね。結構人生の中でも記憶に残る絶景で、なんかやっぱ1年目に北海道行ったから、うんなんか北海道で相当壮大な景色をいっぱい見てきたから、うんなんか北海道に越える景色これ出会えるかなみたいな。うんまあ、そういういらぬ心配をしてたんですよ。まさかの全然知らなかったというか、全然頭になかった富山でそれが起こるという。マジでね、アルペンルートはやばい。北海道の景色これ越したんじゃねってマジ思ったよね、あの時ね。でもマジ、冗談抜きで今まで見た景色の中で、うん未だにあ、ほうほう。一番かもしんない、アルペンルートは、うん本当黒部ダムまででも行けてないですから。そうまあ、放水の時期じゃなかったから。やっぱ新潟とか石川とか車なしでお酒飲み行きたいなっていうのもあった。そうね。うん福井の件も触れてあげてよ。恐竜。今そう、しゅんくんが言うかなと思って。恐竜。絶対に次旅終わってから、うん。一番最初に行こうかな。福井。恐竜博物館にフィギュア欲しかったからね。行ってそう、フィギュアを。アンキロサウルスと福井ラプトルとトリケラトプスのフィギュアを俺は買いたい。自分の部屋ができたらね。いや、もう玄関に。絶対嫌だ。玄絶対関に。嫌だ。恐竜3頭がお出迎え。絶対嫌だ。恐竜3頭とヒコニャン。ここにはいいけどさ、恐竜博物館とか化石とか私大好きなんだけどさ、そうなんかさすがに恐竜のフィギュアが玄関にある家にはしたくない。いや、そうする。ジュラシックパークってやだ。やつ。やだ。手紙全部迷彩柄にして。気持ち悪い。気持ち悪い。去年の新年会の動画でさ、私多分新潟楽しみって言ってたよね。ああ、そう、俺は岐阜でより新潟だった。うん。やっぱ期待裏切らなかった。最高だった。うん。まあそうだよ。うん。言ってた通りの。やっぱご飯がやっぱね、地元におすすめのご飯はもう間違いなかった。そう、日和の友達に聞いたんだよね。うん。全部聞いてね、行ったからね、楽しかったね。うん、間違いなかっそして東北ですか？た。福島、山形、秋田。うん。うん。やっぱ東北、いいよね。なんかず、っといいのよ。結局そうなんだけど、景色もずっといいし、お米もずっと美味しいし、いや、米うまいな。グルメも全部美味しかった。もう全部の喧騒じゃねえかよ。結毎回グルメばっ局、かり。結局ずっとグルメ言ってるよ。でも北方ラーメンはマジでよかった。で、まあ全然行ききれてないからね、しかも。いやそう。まあ撮影許可をちょっといただけなかったお店も、多いからね結構多くて、そうなんかコメント欄でね、ここ行かなかったんですかみたいな、結構多かったんいや、で。行きたかったし、そうそうそうリストには入ってたんですけど、そう行けなかったんです、みたいなのも結構多いから。そうそうそう。山形もラーメン行ったね。山形はもうラーメンの話します止まんないからやめてもらって。山形のラーメンはマジですごい。なんか、結構さ、まあ家系もそうだけどさ、うんまあ神奈川は家系みたいな、うんそうジャンルが一個決まってるじゃん。うん。でさ、山形はさ、ジャンル全然決まってないそう。のに、美味しいラーメン屋さんがあんだけあるから。そう。すごい飽きない。すごい、本当に。そうなんかラーメン科っていううん。部署があるらしくて、めちゃめちゃそこで働きたい。でもさ、私は分かってんだよ。山形にもし住んでしまったら、何キロ太んの怖いよ。南陽市ってやばい、龍上海めっちゃ来る。怖いよ。やばい。で、秋田は、男鹿半島ね。めっちゃよかった。
能登半島もなんか石焼き料理か。石焼き料理かな。そう。あれ、食べに行きたいんですよね。秋田こそさ、お酒飲みたかったよね。有名な居酒屋とかもあるんですよ、秋田に。そこ、ピン打ってたんだけど、車だから、やっぱお酒飲めないから行けなくて。で、東北はそんな感じ。で、最後北海道。2年目の北海道。2年目の北海道はもう、やっぱなんかその去年の北海道と今回の北海道で、もう完成した感じがする。去年心残り多かったから、もう今回のこの北海道で、もうその心残りを全部制覇しましたみたいな。そう。去年が割と内回り。今年は結構外回りで外周した感じだったから、あー、よかったね。いや、利尻に行けたのがでかい。でかいね。こういう機会じゃないとやっぱ、なかなか行けない。東京で日帰りで行くと、なんか滞在時間2時間みたいな。そうそうそう、マジでそんな感じだから。なんだろう、この旅してなかったらさ、なんかその、紋別とか、根室とか、道東の方か、なんかあんまり、旅行で、その2泊3日の旅行で行こうって、なかなかならない場所だと思う。そうね。これを機に、そのいいところを知れて、今だったら、その1週間休みになったら、道東行こうとかなるじゃん。なる。マジでなる。そう。なんかその魅力を全然知らなかったなってすごい思って。そう、だから、ね、友達とかにもお勧めしたいなって思うし、この旅だからこそ、行けた場所がいっぱいあって、今年は良かったですね。よかった。マジでよかった。北海道はほんと、函館がやっぱ好きだけど、函館だけじゃないよ。いや、マジで全然。札幌だけじゃないよ、みたいなのを、皆さんにお伝えしたい。他の場所もめちゃめちゃ魅力的ですから、もう、函館だけじゃ全然足りない。そう、だから、今回北海道何本出たかわかんないけど、去年ほどじゃないだろうけど、まあ多分、合計で多分50本ぐらい出てるかなって思うから。近く出てるから、40本ぐらい。まあ、40本ぐらいかな出てると思うから、まあそれを見てね、少しでも、なんかいいなとか、こんなところあるんだって思ってくれたら、ほんと嬉しいなって思うね。その後も結構回ってるけど、動画出てないんで、来年の忘年会でお話ししますかね。そう、四国とか行ってますから。まあそこは来年の忘年会で。お話しようか。意味わかんなくない？わけわかんない。2025年の出来事なのに、26年で忘年しなきゃいけないでしょ。本当はここまでに全部出して話したいんだけど、バイトするせいで出せないの。ストックがね。そう。スケジュールの関係で出せないから、ちょっとややこしいことになりますが、とりあえず動画的には今年はここまで。そうですね。です。はい。結局一件ずつ振り返ったみたいですけど。まあ言ってない件もある。あるけど、ごめんなさい。どの件も本当魅力的で。いやー、本当に良かった。どれも動画にしてるところはどれもつまんなかった場所なんていうのも一個もないです。全部楽しめたんで。そう。だからたまにね、なんか本当に全部美味しいのみたいなさ、なんか美味しくないとこないのみたいなとか、苦手なもんないのとか聞かれるけど、なんか動画にしてるのは全部動画にしてる。そのまま。がすべて。それがすべて。そう。私なんか基本的にやっぱね、ご飯とかは自分たちが美味しそうと思っていくから美味しいんだよ、全部。そう、事前に調べて好みだなって思ったお店に行ってるから、失敗しないよね。本当に動画出てるのが全て。全て、マジでそうです。っていうのは思いますね。はい。そういうことです。だから本当全部おすすめだから、ぜひしてほしいなっていう、心から言えますね。いや、本当に言える、それは。全部愛着がある動画なんで。いや、本当。じゃあ最後に、2025年、ベストグルメ。ベスト3にする。去年多分3つあげてる。3つあげてる。3つ。順位はつけない。おすすめグルメ3つ。あげます。書きます？書くか。おすすめしたい飯？衝撃受けた飯？今食べたい飯？いろいろあるじゃん。いや、好きな飯。県も書いて、最後に。どこだよって。まあ、印象に残ってるとかそういうことだよ。はい、決まりました。お、決まった？わりかしもう候補頭にあって、ちょっと悩んだ感じかな。じゃあ、なりますか。せーの、じゃん。あ、被ってない。被ってない？あ、被ってない。一個も被ってない。日和のは？私は、愛知の知多半島の柔らかビーフカレー。あー、はい。あれね、俺ね、これ入れるか迷った。そうでしょ？で、新潟県の角中うどん。あー、角中か。これね、3.5 ターンまで無料の。あれはマジでね、今までの旅でコスパ最強グルメだった。そうで、定期的に言ってんの。今、角中うどん食べたいって、多分、言ってるわ。話題に一番出してるグルメだと思う、二人の。そうだわ、ドライブ中とかに言ってる。めっちゃ言ってんの。言ってる。離れてからもずっと言ってる。言ってる、マジで。で、最後はシャコタンウニ。北海道ね。今年は、ウニを食べられて、そこは私は、なんか旅中で多分一番衝撃の飯だった。一口目ってさ、ってやるじゃん。全口それだったじゃん。そうだ。あんなないよ。最後の一口まで、とか、はぁみたいな。っていう最後まで衝撃を受けたという
感動飯。で、俺のグルメはこっちです。わかるよ。まず、ポークチョップね。肉壁ね。肉壁。エアーズロック。まあ、これやばい。肉壁って呼んでますから、うちら。もう、これはね、去年からずっと、もうなんか、旅始める前から、これだけは北海道行ったら食いたいと思ってた。なのに去年食えなかった。そうだね。今年食えても、あのサイズの肉をさ、あんな柔らかくさ、中に火入れしてるってやばくない？衝撃だったね。これはマジでやばい。で、そうね。大阪行ったこと忘れてたよね、一瞬。さっき大阪の話してなかったから、そう忘れちゃってたんだけど。そう、グッディのスーパーで買って、そのまま料理として出してくれる。で、この料理のクオリティが意味わからないぐらい高くて。とんでもなかったんだ。マジでうまかった。で、絶対頼みすぎてたの、あの時。正直ね。そう、なんかやめて頼みすぎたら大丈夫って言ったけど、ペロリ。全然食べれた。全然余裕だって。最後にスパゲッティ食ってんすよ。やばくない？あんな量食べたのに、その後スパゲッティ1、2枚ずつ。おかしいよね。やばいよね。そうでもほんと、でも大阪行ったらもう、毎回ここは、夜って決めて、間違いない。次から。で、あとはもう、浜の屋さん。そうね、しゅんくんね。今までの家系の中で、もう一番かもっていううまさだった。そうだね。もうあれを一口目飲んだ時の衝撃が、すごかったよね。未だに覚えてる。確かに。そうなんか後輩がね、言ってたのよ。社会人時代の後輩が、そう、浜の屋めっちゃうまいっすよって言ってて、そう、ずっと行きたくて、念願いけたもんね。で、本当に美味しかったもんね。マジでうまかった。これは、やばい。もうちょっと浜の屋について語らせて。もうこんな感じが出してる。もう切ろうかな。ちょっとそう、なんか今締めようとしてるけど、私の浜、はい、そんな感じですね。感じ。はい。それね、結構地方バラバラなんで。本当だね。お近くの。今、東日本が多めですけど。まだね、西日本行けてない。ちょっとあんま行けてないからね。そう。なんで、東日本に住んでる方、もし、ちょっと近隣にお住まいでしたら、ぜひぜひ行ってみてください。行ってみてください。めちゃめちゃおすすめです。超おすすめです。はい。ということで、締めますか。はい。今年の最初に、今年の漢字を、出したじゃないですか。私は食べるだったので、ちゃんと美味しいものをたくさん食べられて、目標達成しました。目標達成。はい。ありがとうございます。私は伸びるという感じでしたね。ちょっとチャンネルを成長させようということで。確かに成長はしてるけど、もうちょっと伸ばしたかったなっていう目標には届かずっていう感じなんで、ちょっと来年またさらに気合を入れて頑張っていきましょう。頑張ります。今年も皆さんのおかげで、楽しく動画投稿して、楽しく旅を進めることができました。ありがとうございます。ありがとうございます、本当に。本当にいつもありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、コメントがものすごく励みになっております。いや、マジでそう。本当にそう。ちょっとな、疲れた。もうやだ。辛い。どうしよう。コメント見て。頑張ろう。本当に。いや、もう本当にね、本当に。本当にそう。本当になんか、ね、そう。すごい嬉しい。浸ってますそうなんか自分たちがね、紹介したお店にさ、行ってきたよとかいう話もね、たまに聞いたりする。すごい嬉しいし。マジで嬉しい、本当に。そう。私なんか動画見て、なんかここに行ったよとかさ、すごい、そういう話を聞くとすっごい嬉しい。嬉しいよね。もしあったら報告でしていただけると、すごく私たちは飛んで喜びますので。飛んで喜びます。ぜひコメントいただけると嬉しいです。嬉しい。やったーはい。で、動画の投稿ですね。はい。ちょっとスケジュール見ながら話させてもらいます。スケジュールをお伝えしますと、今年の動画はこちらで締めとなります。はい、そうです。はい。で、新年一発目は、今年と一緒で、新年の目標というか、新年会みたいな感じでやらせていただくのが、次の土曜日ですね。1月の3日ですね。はい。に、こちらが投稿し、今年は、その後もうすぐ観光に入りますので、京都の続きから始まります。1月6日です。はい。なので、普通にカードのスケジュールは年末年始関係なく、動画は出ますので、皆さんお楽しみに。ぜひぜひお楽しみに。はい。というわけで、2025年皆様大変お世話になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。2026年の我々バンストーリーもどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい。というわけで、はい。今年1年お疲れ様と思ったら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。高評価、チャンネル登録、こちらです。こちらではないか。まあ、ここに出てるやつお願いします。ポワン。ポワン。はい、そして、インスタグラムと X ですね。こちらで、リアルタイムの我々、今投稿してる頃には、バイトを頑張ってます。こっち。はい。バイト頑張ってます。はい。皆さんもぜひぜひ、近況をチェックしてみてください。日常はこちらで。はい。お願いします。よろしくお願いします。フォロー待ってます。待ってます。
というわけで、また、来年お会いしましょう。バイバイ。皆さんも1年間お疲れ様でした。良いお年を。毎年使うこれ。バイバイ。バイバイ。バッテリーがない。車だ。一回切るよ。一回切らないと。マジで？車にあるバッテリーを取りに行くじゃんけんをしましょう。最悪。負けた方ね。最初はグー、じゃんけんぽい。でかい。いけー。進めー。マジか。いってらっしゃい。孫の代まで恨んでる。一緒だって孫。孫がもしいるとしたら二人とも同じ孫じゃなきゃおかしいでしょ。おい。